はい、今年もやってまいりました伏子神社です。今日は後期2683年1月8日です。明日が成人の日ですけど、まあ、大体の自治体では、今日日曜日が成人式かと思います。今回ちょっと、やることが立て込んでおりまして、初詣の伏子神社はちょっとスキップしようかなと思ったんですけど、どうしても言いたいことがありまして、去年一番嬉しかったことです。これは後で言います。それでは中に入っていきます。年間行事表、15日どんどん焼きだそうです。どんどん焼き知らないとき、回転焼きか、なんだ、おやきかなんかくれるのかなと思ったら、なんかどんどん焼き、なかなか燃やしにくい、なんだ、おみくじじゃねえな、お守りとかを焼くのかなと思います。どんどん焼き、12月1日勤労感謝祭とありますが、勤労感謝11月23日です。働くことに感謝する日なのかな、まあ、今では そうなんですけど、11月23日、かつては、新浪線かな、米ができたのを、感謝するかな、天皇陛下が自ら植えたのを自ら刈り取って、それを、その年でですね、去年だったら令和4年作の米を、その日に初めて食べるですね。国民の皆様はそれまで新米を食べちゃいけないということじゃないんですけど、私はまだ、令和3年の米を送っております。天皇陛下が初めて新米を食ってから私は新米を食うようにしております。まあそれは、皆さんの自由ですね。ではちょっとここで、なんだ、カメラひっくり返しますと言ってもわかんないでしょうか。こっちかな？失礼だ。これブラウンリボンバッジといいまして、北方領土奪還のシンボルバッジ。私の本籍地は国後島の国後郡ルイオベス村です。ラツコマンベス一番かなんかだ。でこれがいつもつけている、ブルーリボンバッジです。ラジー会社奪還のシンボルバッジ。ちょっと遅れましたけど、私のことをどう呼んでいいか分からない人は、私のことは元木チャンネルさん、または元木さん、または元木さんでお願いします。で元木さんでいつも何考えてるのっていうと、私にも、ちょっとまず外します、私にも好きな陸上競技の選手がいるというのがおりまして、でそれ本物はめちゃ可愛いんですね。そのめちゃ可愛いあの陸上競技の選手のことと拉致被害者奪還のことしか考えておりません。ちなみにその私が好きな陸上競技の選手、本物はあの可愛いんですけど、ほっぺたが何ちかな、デビュー当時の中森明菜さんとかわらべ時代の黒澤敦美さん見てほっぺたがプニプニして、可愛いんですけど、本物は可愛いんですよ。まあ、実際本物なんか見たことがあるんですけど、写真写りが悪くて、だから一般的には世間の皆さんにはその女の子がめちゃ可愛いというのはバレてないのかなと思います。セクシーなお店に、私がセクシーなお店に行ったとしますね。で写真とか見てこの子と指名するとしますね。したらその写真では可愛いんだけど、なんか顔が全然違う人が来たみたいな、この人みたいな、本物ですかみたいな、本物ですみたいな。で私がちょっと躊躇してると、順調なんですねみたいな、いやそうじゃなくてみたいな、それでは参拝したいと思います。3、4名参拝客が来たんでちょっと止めます。はい、伏子神社の名前、本殿というのかな、プレハブかな、これかな、マスクの着用をお願いしますと、これ今年が最後だといいかなと思います。もちろんコロナが収まってもインフルエンザがあるんで、マスクはした方がいいんですけど、マスクの着用をお願いします。おみくじ
はい、では願い事、視聴者の皆さんが幸せでありますようにと祈ってもいいんですけど、デカルトの方法術説、我思う我ありかな。でとりあえず自分が1年間健康に無事に過ごせますようにということで、これで500円じゃちょっと処分で、500円玉2枚でお願いしていきたいと思います。今のご時世なんで消毒もあるな。何かな、私一人でやってるんで、周り人いないんでマスクを外しております。でサングラス、最近ちょっと仕事忙しくて、参拝の仕方が2拍手とか2お辞儀とか、ちょっと分かりませんでした。これ神社によっては書いてあるところもあるんですけど、ちょっと分かりませんでした。ちょっと そのまま下がります。神社でテンポ来られて、後でちょっと取り入れていきます。でどんどん焼き1月15日ということですけども、もう置いていられますね。でちょっと脚立下げます。参拝客がまた2名ほど来たんで、一旦止めます。はい、さっき参拝するときにコースのあるじゃないですか。で志村けんさんと沢田研二さんのコントで鏡ギャグっていうのがあるんですけど、それ関連動画に上げれば上げときますが、テレビ映したまテレビ放送をかビデオかな、そのまま映したやつなんで、コンテンツが削除されたみたいなんですけど、あったら関連動画に上げておきます。コース志村けんさんと沢田研二さんの鏡ギャグです。でちょっと見ろかな、南田健二さんのバチ、南田健二さんのバチと私が出演する動画は大体言ってるんですけど、南田健二さん自身がこれ私の動画再生してくれませんで、それがちょっと想定外ですね。および私のクロスカントリースキーの仲間にも、動画見てください、動画見てくださいとコマーシャルしてまして、で帯広クロスカントリースキークラブ100人ぐらい多分会員いると思うんですけど、そのうち約2名ぐらいしか動画視聴協力いただいておりませんで、それからちょっと想定外 で自衛隊の仲間にも動画見てくれ見てくれとコマーシャルしてるんですが、なかなか見てくれませんで、で私にもどうでしょうか、私にも熱心なファンの方がおりまして、まあはい、何回かお話ししたことがあるんですけど、一番最初はいつも見てます、いつも見てますと2回言ってくれまして、その女の子が、はい、可愛いんですよ。髪の毛、まあ、黒髪で、まあ、ショートカットの黒髪で髪が綺麗なんですよね。
で3回目は、まあ、私のファンの女の子が そこいるんですよ。でそこいて私が近くにいるんで、まあ、マスクしてるんですけど、なんかにニコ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 してるんですよ。でその 同僚にしますか、その同僚の女の子がいつも見てるもんねということで、あいつも見てて、でな、あの私 あの動画、再生数があのコロナの関係で再生数が落ちるんで見てください、で仲間にもコマーシャルしてくださいと伝えたんですけど、仲間にも、はい、元木さんのファンですと伝えてくれ、まあ、元木チャンネルの動画見てくださいと伝えてくれてるみたいで、非常にありがたいファンの方です。でちなみにその私の熱心なファンの方のお父さんお母さんにも私のことをコマーシャルしてくれてて、まあ、そのお父さんお母さんの公認のファンかな、ちょっと表現わかんないんですけど、見てますか、来年 はい、あなたのもとに多分会いに行きますんで、その時はよろしくお願いします。ひょっとしたら今年もう会いに行くかもしれません。で明日が成人の日なんですけど、まあ、大体は今日が、成人式かと思います。その女の子、はい、今日が成人、明日が成人の日のはず、成人の日なんですよ。ということは今年17か18か19か20歳ということです。で着物姿、あなたの着物姿多分めちゃくちゃ可愛いかなと思うんですけど、見てますか、嫌がってないですよね。はい、それでは こんなもんかな、毎年恒例の牛久神社、今年はスキップしようかなと思ったんですけど、私が好きな陸上競技の選手が去年自己死でして、まあ私すぐそこにいたんですけど、それが去年私が一番嬉しかった日ですね。あ、でサムネイル用にまたちょっと下がってからこの辺映したいと思います。あ、あいや、はい、防犯カメラあるということですけど、どこにあるんでしょうか。あの コンビニとかで防犯カメラ見ると手を振りたくなりますよねみたいな。ちなみに私あの、はい、五穀収益だけじゃ生活できますので、 ある職場に ある職場で働いてるんですけど、私が極端に物覚えが悪いんで暴言吐く人がいるんですよね。いや今のこのご時世、職場でも暴言吐いたらそれ、はい、YouTuber だったら動画のネタにしますよと思うんですけど、これはまた、はい、機会があったら動画にしたいと思います。はい、サムネイル用に動画を映そうかなとしたら3倍客が来たんで、ちょっと待機してました。ちなみに、こっちの子、帯広卸売市場かな、十勝大平原国際クロスカントリースキーっていうのがありまして、その第1回、と国際が取れて十勝大平原クロスカントリースキー大会、両方とも表彰されたのはこの帯広卸売市場で、クロスカントリーしている某女性、私よりちょい何年上の某女性と私の2人だけです。はい、あ今となったかな、帯広卸売市場かな、第1回十勝大平原国際クロスカントリースキーと帯広、あ、十勝大平原クロスカントリースキー大会の最終で、どっちとも表彰台に上がったのは女性、ある女性の方と私の2人だけです。では、どっかサムネイル、今日は後期2683年1月8日です。サムネイルも毎年わざと同じようにしたいと思います。ちょっと検索してみたら後期使う人やっぱりほんのちょこっとしかいなくて、視聴回数上がってないんですよね。まあ、日本人のほとんどが後期知らなくて、まあ、検索してくれないで、また後期という言葉に反応してくれないということですね。後期元年、まあ、ある動画では後期1年とか言ってたんですけど、
後期元年に神武天皇が即位して、それから2683年これかな、経ったということですね。日本が世界で一番長い国、歴史が長い国、歴史が古い国かな、ギネスブックによると日本が一番歴史が長い国。GHQ によって日本は何年間か、7年かな、占領されたんですけど、まあそれは解釈によって違いますんで、自称保守系とか愛国系のチャンネルで抗議知らない人が多いのかなと思いますね。自称保守系とか言っても結局はテレビ見るんで洗脳されちゃってるんですよね。テレビなんか見れないよと思いますけど、まあその人の自由ですけど、どうかな。ではこのまま収録画面といった、で多分私の動画を見て淵子神社動画アップしてる人が何人かいるんですけど、タイトルにはもちろん淵子神社と入れてますが、概要欄説明欄がなかなかちょこっとしか書いてなくて、あれキーワードを散りばめるだけで、動画再生される可能性があるので、まあ、参考にしてみてくださいと。ではこのまま終了画面といたします。ご視聴ありがとうございました。私の熱心なファンの方しか見てくれてないと思うんですけど、その私の熱心なファンの女の子を見てくれてたら嬉しいかなと思います。またどこかでお会いしたいです。